おお。なんだぞお前、事故んなよ。ちょっと今難しそうですね。神楽のあと山木までの距離が一番長いのかな。何キロ？3時間、普通の道で3時間ぐらい。だったら3時間で絶対つかないよ。ねえ、お前しかも全部夏道決めたんだろ。あ、でもプラ1時間プラ1時間見てる。山田牧場の人に電話したら、その山道入ってからちょっと不安になるような道を越させられるんだって。それだから気をつけてくださいねって言われる。マジか、お前なんでそれ事前に言わねえの。遅くなるようだったら言ってください、電話くださいって言われる。除雪の関係かな。なんだべな、不安になるような道。回ってます。あと10日。あ、無理だこれ。これはすごい。よし、行こう。撤収、撤収、撤収。早い。鼻毛出てる。あ、嘘。この前すっげー鼻毛10本ぐらい出てて、会社で急いでトイレで来たんだよ。じゃあ絶対ついていけなそうな感じがするけど、なんとか流れに巻き込まないように頑張ります。完全にタイミング悪いっすよね。トンネル入りましたが。全然ダメだ。頑張る。風だけ直す。風まず直すんで頑張る。そうだ。いや、なんで。ちょっと気の利いたこと言ってください。いやあれか、もうね、DVD 書いてけろ。あ、熱。高校3年生の時にちょっと放送隊出たよね。そうだね、俺人生初ゴール決めたの。ゴール前まで30センチぐらいしかなかった。よし、あれさっきのところが大きかったな。違う、ここ名物あんのよ。サダイラーメン。さあ、山が見えてまいりましたよ。チュッチュチュ。晴れてる。ツールまで来ますね。すごい、いいね。モティーク明日無駄に来るから、ここでも大丈夫です。好きだけおらんじゃないよ。おー、虫いすげー天気いいな。てセンスがない感じの撮り方だな。てさあ、着きます。あ、三つ元だ。着いたー。お、バラバラじゃん。後払い、後払いだって。誰もいない。誰もいない。あ、いたよ。あ、いいのかな。後払いだからいいのかな。2日でこうやってやるのすみません。すごい、コンビニある。コンビニエンスショップって書いてある。これいいっすかね。あ、そうですね。ここか、もっと近くですか。あ、よいしょ。前やった。ただ、茂木くんの歯をかけさせてしまいました。間に合いましたか。間に合いました。これで今日の日程は。よかった、よかった。青空が見えてますね。ね、いや間に合ってよかった。弱いやー。
になる。間に合った、よかったよかった。うわ、めっちゃいいだね。かけました。モテ君の歯をかけさせてしまいました。モテ君すごい。さっきコンドア乗ってる間もポロポロポロってなんかね、クズクズだったんだよね。クズクズ、うん、ポロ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 粉砕した。うん、多分ポロってかけたんじゃなくて、どうなればいいの？反応すればいいんじゃないですか？反応してます。あ、いいっすね。はい、焼きちゃん。よし。よし。はい、オッケー。お願いします、モテギガイド。俺のやってくんない？あ、モテギ君は大丈夫なタイプじゃ。まして、おめでとうございます。いいいいあれ、優雅天候なんで、ね、本年、明けましておめでとうございます。今日は、新年一発目のバックカントリー1月1日でございます。まずは茂木さんが滑ります。ご覧ください。疲労困憊、大満足、カグラ最高。カグラめっちゃ疲れるわ。最高。疲れたよ、疲れた。だけども最高です。違う、お前こけすぎだろ。モーグルなんだっつ。変なアドバイス。登る。
いやマジみんな最高とか言ってるけどこけすぎだと思いますなんか登りも遅いし全然下ってこないし本当明日からもうちょっとちゃんとしてほしいですオッケーオッケー。このカメラ望遠やばいっすね。見える？半端ないっす。今ゆうくんとモテギさんの撮りましたよ。ビビってますね、金さん。あのスピードじゃ当て込めないっすよ。なんだそのビビり。しかも登り金とすら怖かった。この角度で大丈夫か。Yeah.